さあ、うん、もうほとんどもうセミレギュラーになりました。そうですね。健太林登場ですけど。ただいま。どうもです。おかえりなさい。今日はどこ帰りですか。今日はですね、朝まで札幌にいまして。なるほど。ずっと流れはね続いてて、うん、ちょっと1ヶ月前まで2ヶ月オーストラリアツアーして、おーおーおー、でそこからクッション置いて、白馬愛知、あその前愛知かで、白馬で北海道ツアー。相変わらず今住んでるところはドイツ。ドイツ、まあ、住んでるって言っていいのかっていう感じですね。もういないでしょ。だってドイツに。そしたら俺インスタフォローしてるけど、はい、9月からまだ帰れてない。そうだよね。本当世界中も9月から帰っていない。そうですよ、はい。ほう。で家はでも、でもシェアハウスでしたっけ。そういった時に借りる感じなんで。あ、そういうことなんだよね。なるほど。じゃあほとんど今住まいはないという。いやもうこのずっと数年ずっと住まいはないですよ。いいね、こういう人生は。はい、スナフキンだよね。だからね、スナフキン。スナフキン、なんすかスナフキンって。何スナフキンって。僕も知らない。いや、ムーミンに出てくるじゃないですか、スナフキンって。釣り竿一丁担いでいつも旅をしながら。ストーリーがよくわかんないので。ムーミンにうんちくを垂れるあの素敵な方ですよ。住まいがないわけ。住まいなかったと思いますよ。そうだろう、うん、よくわかんないけど、あるかもしれないけど。そんな感じですね。そんな感じですね。まさに。9月からどの辺回ってたんですか。ね、9月の後日本しばらく回って、で11月末からオーストラリア2ヶ月ちょっと、うん、2ヶ月もオーストラリアで。そこでですね、ええ、やっとその去年ちょうど今頃から制作開始した5枚目のニューアルバムが、うん、やっと完成しまして、はい、ありがとうございます。はあ、ありがとうございます。オーストラリアで完成したと。その1年かけてミックスしながら、はいはい、ツアー中に、ええ、でオーストラリアで仕上げてきた感じですね。おうおうおう。それはなんかオーストラリアで呼ばれるものがあったんですか。やっぱケアンズ最後行った時に。ケアンズってどこでしたっけ。どっちの方でしたっけ。上の上右の方ですかね。上右のケアンズ、熱帯雨林とかある。あ、ははははは。そこでちょっと第一のパワー。第一のパワーです。解釈してケアンズって人口ってどのぐらい。結構、いや、どのぐらいだろうな。都市は大きいんですか。まあまあまあ、まあまあでかいですね。まあまあでかいところで、うん、結構田舎っすけどね。そこでなんかフェスみたいなの。ケアンズはなかったけど、他で3、4つぐらいフェスは出てきましたね。オーストラリアのフェス、うん、どうなんですか。オーストラリアのフェスってどんな感じなの。いや、めっちゃ良かったっすよ。全然やっぱり欧米のフェスとはラインナップも違うの。まあそれはフェスにもよるんだろうけど、うん、やっぱオーストラリア人バンドが多いですかね。なるほどね。地元バンド、うんうんうん、なるほど。向こうは今どんな音楽が人気があるというか。向こういろいろやっぱ根強くカントリーっぽいのも強いし、まあ、あとやっぱね、アイランドっていうか島なんで、レゲエっぽいのもあるし、あとやっぱり今さ、向こうからサイケデリックロックバンドバンバン来てるじゃない。うんうんうん、ね、人気ありますね。その流れも、ね、強いのかなと。うんうんうん。あとハイエイタス歌謡亭でしたっけ。あ、はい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 、的なあのちょっとこう、うん、ずれるビートの、うんうん、ジャジーな、うん、ああいう系のバンドめっちゃ多かったですね。なるほどね。うんうんうん。そんな中、うん、ケンタはどういう反応だったんですか。はい、反応良かったんですよ。それがこの、今ここにあるミンミンっていう楽器をミンミン去年から使い出して、愛知県の割と新しい10歳ぐらいの楽器なんですけど、まあ、あの3弦でちょっと三味線っぽい感じのモダンバージョンなんですけど、うん、これ結構毎回ウクレレをなんか細くしたみたいな、細長くしたみたいな、そういう印象のパイプっぽくした。なんていうパイプっぽくした。なんていう楽器でしたっけ。ミンミン、ミンミンという楽器。なんかね、ちょっと古代楽器かと思いきや、今言ってたけど10年ぐらいのまだ若い楽器なんですね。若い楽器です。なんかみんなが民族楽器を手軽に弾けるようにっつって、うん、編み出された。名古屋の楽器で、名古屋ではどうやって皆さん演奏してるんですか。これは結構は、まあ、僕もあんましっかり見たことないんですけど、適当やな。まあ民族っぽくね、はい、ぽくね、そういうの弾いてるみたいな、ね、サイケデリックっぽく弾いてるみたいな。僕はね、うん、これ後でお披露目する。 ありがとうございます。恐縮でございます、はい、どうなんですか、こう前回来てから、はい、来てから、なんか変わったこととか。いや、ぐるぐるも相変わらずね、ツアーでいろんなとこ行ってきて、でもやっぱ最近のヒットは結構ミンミンかなと思うんですけどね。さっき自分の中の人はヒットですね。ミンミンか。世界で出会ったおもろいやつとかいないんですか。あの、おもろいオンエアできそうな話。おもろいやつ、いろいろあるんですけど、どれがいいかな。おもろい
とこ、あ、モナって知ってます？モナ、あのタスマニアのホバートっていう、今回初めてタスマニアやったんですけど、はいはい、すごいね、タスマニアって島ですよね。そうそうです、タスマニアンデビルとか出る、はいはい、そこにモナってすごいあの大きなかっこいいミュージアムがあって、そこの、まあ、フェスみたいなのを行ってたんですけど、ミュージアム、おお、博物館、博物館、ほう、そこの中の内容がすごい半端なくて、ほう、ど、何が半端なの、まあ、言える範囲で言うと、まあなんか壁、言えない博物館なんだ、言えない、何怪しいものを置いたんですか、ね、いやいや、壁全体にこう女性器の本当の女性器をかたどったやつが200とか飾ってあったりとか、すごいね、それは一応現代アートなんだみたいですね。でもう一個ね面白かったのがうんこ製造機っていうのがあって、ちょっとお食事の方すいませんけども、はいはい、いやもう住んでるじゃないですか、いや本当にその人間がこう物を食べて、その物が出るまでの間を完全に表現した何段階もあって、で一日に数回こう餌っていうか、なんか野菜をこう入れに来て、それがだんだんこう消化されて最後うんこ出るみたいな。それは何、機械なわけですか？機械ですね。でも人間のその消化器と同じものを再現してるんだ。完全再現してる。じゃあその食い物を入れると最後うんこになって出てくるんだ。で、まあ、入った瞬間匂いも。あ、匂いもそうなの？ベジタリアンのね。はあ。そういう博物館に行ったと。すごいね。タスマニアで。そこそのうんこ、ごめん、うんこ好きなんだ。そう、音楽的インスピレーションどこにもないですよね。いや、なかなか来ますよね。いや、来るんですか、それで。え、なそっちの趣味なの？いやいやいや、そっち系はそれはジョーさんほどではないです。まあ俺嫌いじゃない。いえ、そんなことないです。じゃあ後でゆっくり、後でゆっくり話します。これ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 。まあ今日もあのギターを用意してくださって、なんかエフェクターがさらに増えたような、増えたね、気がするんだけど。いや、増えてきました。増えてる。まあ50キロぐらいあって、これ全部で。そのおかげでちょっと腱鞘炎になっちゃいました。何を足したんですか？サンプラーですかね、主には。サンプラーでも前持ってましたよね。前持ってましたっけ。足元にあるなんか、うん、そう、なんか足から、まあ、前から今ちょっと今日は入れてないですけど、ファズとどうですかね、それがいいかな。でもでもなんかすごい増えた気がするよ。どれがループマシン？これがループマシン、これループですね、はい、なんかすごい足元が増えた気がしますけど、本人的にはそう、それが増えたっていう。まあでもだんだんなんかちょろちょろ増えてます、ね、ちょろちょろ増えた気がしますね、はい、一番最初に来た時に比べると確実に倍ぐらいにはなってる。そうですね、倍ぐらいになってますね。ちなみに健太は今日じゃない、今週金曜日ですか、うん、はい、下北沢のイベントがあるということで、サーカス、下北沢のサーカス、はい、フジロックでもあの VJ をやってもらった原田敦史君と一緒に醸します。お、はい、はい、これは3月8日金曜日、スタートは8時、下北沢のサーカスで行いますけど、はい、うんうん、これはエントランスで500円、はい、だけでいいんですか？そうなんですよ、まあ、プラスハートマネーということで。ハートマネーね、ハートマネーね、はい、そうですよ、はい、気に入ったらチャリンとしてくれっていうのは、はい、投げ銭でございます、ね、わさっと、はい、これわさっとね、わさっと、そんなイベントもありますけどいいね、ラブ&ピースなんだろうね、きっとね。ですね、健太林に生演奏は行っちゃいます、行っちゃいましょう、じゃあまあこれも一人で全部一人を、はい、一人でループしていくスタイルで、そうなんですね、これす、ダンシング温泉というニューアルバムにも入る曲をお届けします、はい、ではお、
ンター。ウォー。イエーイ。相変わらず気持ちいいですわ。ありがとうございます。素晴らしい。曲名何でしたっけ？ダンシング温泉ですね。ダンシング温泉。はい。いわしよくわからなかったんですけど。そうですね。これ温泉からインスパイアされたんですか？そうですね。その1年前ベルリンに、うん、まあ一人で行って、はい、まあそのクラウドファンディングの後、うんうん、まあぶっちゃけ結構そのクラウドファンディングのみんなの思いを背負っていくじゃないですか。そうかね。でずっと一人でまあマイナス15度とか寒い中で、で本当ずっとこもってやってたんですね。うんうんうん、で結構ちょっと病んできて、だんだん。まあ寒いしね。人とも会わないし、ね。さすがのケンタも病んできたわけですよ。僕そんなこと人生であるのとは思ってなかったんですけど、そういう時に多分ふと浮かんだんですかね。多分、うん、温泉に入りたかったんですよ。ほう。まるでオアシスを探すように。でも温泉の中で踊るんじゃなくて、うん、温泉が踊ってるっていうなんか、あ、そういうイメージです。イメージが。なるほど。てて温泉が踊るってどういうイメージ。よくわからないけど。でもその人間っていうのはそういう病んでる時に結構出ますね。インスパイアされた曲ってありますよね。ありますね。失恋やら。そうね。なんかさ、まあ、苦しい時の方が何か物は作れるのかもしれないね。降りてくるかもしれないね。チャンネルが満たされてしまうと、だって物作らなくてもいいわけじゃない。うん、もうね、それはそうです。言いたいことは何もなくなっちゃう。なくなっちゃいますからね。それはあんまりこうサティスファクションではいけないのかもしれませんな。確かに。うん、はい。旅するギタリスト、素晴らしい。ケンタ林をだからそれはもう、迎えてお送りしていますけど、スナフキンなんですよ僕の中では。さっきの愛知の楽器は一切使わなかったですけど、いや、もう一曲実はやろうと思って。それは使うんですか？いいですか、使って、ぜひ。いや、さっきのミンミン、そう、ミンミンという、ね、制作者の方にぜひ聞いてほしいなと思って。そういうことですか。握ってきたやつですか、いわゆるこう使いますぜみたいな。全然握ってきてなくて、逆に握ってほしいなと。あのオリジナルモデルとか作ってほしいなと。そのアピールを込めてね。込めてやろうかなと。聞いてくださってますかね、今日は。ミンミン関係者の方。関係者の方から。はい。ぜひ、ケンタ林、はい、グラミーに近い男と言われてますが。そう、で、これ、ミンミン部門で言ったらいけるんじゃないかな。グラミーミンミン部門。そんな部門あるんですか？競争率が全然ないじゃないですか。ないですけど。その前にミンミン部門を作るのが大変な気がします。まあそうですね。まあまあそこから行くっていうのも。はい。新しいやり方か、アプローチかなと思いますけど。思っております。じゃあもう一曲ではミンミンをフィーチャーしてくれると。はい、時間の許す限り。どんな音かすごい楽しみだしね。ほんと三味線とチューニングは一緒で、うん、これなぜかね、海外、まあ、日本人も人もすごい盛り上がるんですけど、うん、海外だとやたらみんなすごい上がるんですよね。あ、それはもう見た目、それとも音、まあ、両方ですかね。まあやっぱりこう東洋的な音ってなんか響くすごい神秘の世界なんでしょうな。それはだから ビートルズだってなんだってみんなインドに行くわけですからね。行きましたもんね、サイケデリックな人たちは。サイケデリックな人たちはそこに行くわけですよ。そうですね、まあやめましょう、あんまりその話は。その話は、はい、やめましょう、はい、深夜以降で。そうですね、深夜以降で。はい、では、うん、じゃあ早速もう一曲ね、いきますか。喋るよりも多分演奏した方が。いや、喋るも聞きたい、喋るも聞きたいんですよ。喋るも聞きたいんですけど、どこで放送コードに引っかかるかちょっと怖くてしまう。もっとね、突っ込んでもらっても大丈夫なんですけど。ツイッターはちなみにうんこ製造機は結構反応してくれてますね。いいですね。はい、ありがとうございます。いいんですかそれ。でもやっぱり ギタリスト、そのギターがすごい気持ちいいっていうのは。あ、嬉しいですね。ツイッターで来てますよ。アズさん、ダンシング温泉、ありがとうございます。ギターなんか神秘的な音ですねとか、もう本当にたくさんいただいておりますけども、ありがとうございます。いや、ぜひ下北で生で今愛知の楽器を今セッティングしてるわけです。そうですね、今週の金曜日、はい、下北沢、たった入場料はエントランスは500円です。500円なんでね。下北沢サーカスで、はい、3月8日、はい、金曜日になります。そうです、スタートは8時。うん、ケンタ林 with アツシ原田。はい、では、はい、では準備はよろしいでしょうか。いいですか、はい、よろしくお願いします。ではよろしくお願いします。はい、
ケンタ林。ありがとう。ライブのスタジオへ。ミンミンという、そう、はい、楽器ミンミンでございました。まだ、できて10年ぐらいしか経ってないというだと思います、楽器だそうですけど、うん、まあなかなかいい音をするじゃないですかね。そうね、いろいろな音を、一つの、はい、その耳から出してましたけど、しかもそれをまた使った最初のなんていうんですか、出囃子みたいなメロディーがまた良かった。ありがとうございます。ですね、これ海外でいわゆるみんな喜ぶやつじゃないですか。結構喜びますね。そうですね、ギャップがね、ああやってくるのかと思ったらいきなりダンスの感じに行くんで、うん、ツイッターでもサトシ M さん、毎度バカバカしいお話をという出囃子からのトランス、トランス、うん、そこみんな結構引っかかってるというかトラップにやられてる感じですけども ね、このミミは どこが好きで弾いてみようかなみたいな。まあ同郷に近い、ね、僕岐阜なんで、で愛知そういう楽器あるって聞いて、ほほほ、僕そういうの聞くとすぐに飛びついちゃうタイプなんで。なるほど。で買ってみたのは実は2011年ぐらいなんですよね。あ、そうなんですか。結構前なんだね。全然弾いてなくて、でもこれはちなみに大体いくらぐらいする楽器なんですかこれ。これ確か25,000-26,000円だったと思うんですけど、でピックアップは後から自分で、後から自分で、自分でというか入れてもらったというか、僕の信頼するエルズトラストの小田さんに、ほうっていう方がいるんですけど、小田さんありがとうございます、はい、ありがとうございます、はい、普通ピックなしの普通のアコースティックサウンドってちょっと今聞かせて、なるほどね、うん、そんな感じの、はい、これ今ギターの弦を張ってはいるんだよね。そうなんですよ、もともとそうなの。いや、もともとねミンミン弦っていうのがあるんですけど、でもその製造者の方もアコギの弦大丈夫だっていうことで、なるほど、432弦を張ってますね、うん、張ってるという、はい、なるほど、へえ、ちょっとなかなか見てると弾きたくなる、うん、ぜひ弾きたくはないけど、めっちゃ、ね、弾きやすいんで、弾けないですよ僕、まあ、全然弾けないと思いますけど、横西さんも弾けないですよ、全く弾けないんで、まあでもね、ギターに比べたらこれ愛知の人とか知ってるわけ、そうそう、誰でも知ってるような、まだね、そういうわけじゃない、そこまで浸透してないっすね、ねえ、なんでぜひ初めて見ましたけど、ケンタ林モデルを作ってもらいたいな、そうでございますね思ってるんですけど、聞いてるミンミン関係者の方いらっしゃいましたらよろしくお願いいたします、はい、金曜日です、はい、締め切ったやつでライブありますけど、はい、このミンミンも使うんですか、もちろん金曜日もちろん使うということなんですけど、はいはい、使ってますね、今後ね、今年の予定はどんな感じなんですか。今年の予定はまだ何本か関東でも決まってまして、吉祥寺チーキーズ、今度松本族いたじゃないですか、あ、はいはい、のレオ松本と一緒だったり、あと春風も決まりまして、はい、代々木公園の、はい、代々木公園、あとそうですね、大阪とかも行きます、ほう、なるほど、でその肝心のオーストラリアで完成を見たアルバムのリリースっていうのはいつになるんですか、はい、今ねちょうどいろいろ練ってまして、練ってる、やっとジャケットをやってくれる方がこの間北海道に決まりましてですね、そういう段階だ確実にね夏前にはリリースできると、はい、できると思います。楽しみじゃないですか。なるほど、いやもう、うん、病んだ先にできたんで今健太はウェブサイトがなんか持ってるんですか、はい、今 SNS とかはい、積極的にやってるんですか。あります、あります、ケンタ林 .com もありますし、はい、インスタ、ツイッター、フェイスブック、うん、もろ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 、ね、あるんで、うん、行っているので、はい、ぜひ生で詳しい情報はそこにいろいろとあるという、はい、日本にいる間に、まあ、ね、その日本以降はどこに向かうの。また5月からベルリンまた行きます行く、はい、ベルリン、ほうほう、でヨーロッパツアーして、まあ、9月ぐらいまではツアーで、そこから、まあ、毎年もう同じ動きになってるんですけどね。なるほど、秋春は日本で、夏はヨーロッパで、冬が向こうのヨーロッパツアーっていうのはもう大体なんかフェスとかそういうのがもう決まったスケジュールでフェスでですねに出るっていうことになってるんですか、はい、まあでもヨーロッパはもうそのね住んだし、はい、次の展開とか行きたいですね。ね、はい、旅するギタリストとしてはね、次は分かんないけど、南米とかさ、南米めっちゃ行きたいですね。なるほど、ね、アフリカとか
まあ気をつけてください。なるほどね。なんかデーブさんおすすめの場所ないんですか。おすすめの場所、ケンタ林ここに行け。ここに行けっていうのは南米とかいいんじゃないですか。ねえ、南米だからもう前にも来た時に言ったけど、うん、いや、ケンタ林はあの南米行ったアヤマスカを、あ、そうですね、やった新しい次元伝面所、次元音の音を出してほしいっていう、ニューサイケデリック、ね、うん、はい、ニューサイケデリックぜひ、そうですね、じゃあ今年行ってきます。ぜひ、ね、チャレンジして、はい、っていうか僕も行きたいからさ、それ行きたいね。じゃあみんなで一緒に行きたい、ね、ツアー組んどくんで行っときますか。行ってみますか。あれはどうなの、あれはあれリーガルなんですか。向こうではリーガルです。全然リーガルでしょ。ですよね、まあ、シャーマンがね、そうだよ、ちゃんとやってるんで、ちゃんとやってたりとか大丈夫です、ね、まあ、ね、その国によっては全然リーガルです、ね、大丈夫ですよね、うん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 、なので、はい、大丈夫ですけど、はい、というわけで、はい、金曜日です。下北沢サーカス、はい、でライブがある、ケンタ林を、お迎えしましたけど、ありがとうございました。また近々、そうです、秋ぐらいですか、また来るのは。そうですね、年に何回ぐらい、2回来てるんだっけ。年に3回ぐらい、来すぎだって断られましたから。そうだ。あの一郎先輩が、はい、あ、でも次はアルバムのタイミングで、そうですね、ぜひね、はい、はい、というリリース、リリースのタイミングで最後に1曲、まだお時間あればニューアルバムから1曲聞かせてください。サイコビートという曲をお送りしたいと思います。いいじゃないですか。ケンタ林でした。ありがとうございました。どうも。